おはようございます。ウェザーニュースキャスターの高山奈々です。2月11日金曜日の全国のお天気をお伝えします。関東甲信で雪や雨をもたらした低気圧は東へと抜けていきます。そのため内に天気は回復へと向かっていく見込みです。まだ朝のうちは雨や雪など降っているところはありますが、内に天気は回復し日差しが届く見込みです。雨や雪により凍結しているところ、積雪しているところがあります。車の運転、足元には十分にご注意ください。その他のエリアですと、風と風のぶつかり合いにより西日本の日本海側や北陸、北海道の一部などでにわか雨、にわか雪の可能性があります。ただ全国的には日差しが届き、穏やかな天気となるところが多くなります。昼間は気温が上がり、西日本や東日本なので日差しのぬくもり感じることができそうです。朝晩は冷えますので暖かくしてお過ごしください。お天気アプリウェザーニュースでは最新の気象情報を確認することができます。ぜひご活用ください。